ばい。こんばんは。そう、めっちゃさっきまでもうソファーで寝てました。起きました。おはようございます、こんばんは。ギフトありがとうございます。ありがとう、ありがとうございます。こんばんは。今日はお仕事だったので、お仕事終わりの髪型です。ハーフツイン、ありがとう。ギフトありがとうございます。ありがとね。こんばんは。ありがとう、ギフト。ありがとう。こんばんは。寝れた。爆睡してた。お腹いっぱいだったからかな。お腹いっぱいだったからか。なんか怖いぐらいに寝てた。あ、ミラーボールありがとうございます。ありがとう。すごい、めっちゃあれだね、アイスのギフトがもうたくさん、ありがとうございます。こんばんは。暑いです。ソファーで寝てたからね、暑い。寝過ごさなかったね。偉いね。ちゃんとね、時計のアラームをそう、アップルウォッチでのアラームで起きました。無事に起きれました。こんばんは。ピアスかわいい。かわいいよね。お気に入り。この服と一緒のとこです。あ、見えないですね、服。あ、見えました。これです。ここ。あと、指輪も同じとこのやつ。あと、今日はね、バッグもこのとこのやつ使ってました。孫服やばいそうだけどそうなんだけど、そう、マリンが孫みたいみたいな、その時にあげてた写真と同じ服です。こんばんは。ありがとう、ギフト。ありがとうございます。すごい、今日なんかギフト多くない？ありがとう。こんばんは。あ、そういうことね。最終日なんだ今日。なるほどね。それは投げ切ってください、ぜひ。そういうことか。なるほど、理解。こんばんは。
羽田発見してきました。あ、そうですよね、今日からなんだっけ。どうでした、皆さん、来てくれる皆さんの席は。私もでも羽田初めて行くからさ、ちょっと本当になんだろう、景色の想像ができないんだけど。そう、ゼップ名古屋とかはさ、もうなんかありがたいことに本当にたくさん行かせていただいてるから、もうすぐっていうか、まあ、大体わかるんですけど。そう、羽田私初めて行くんですよね。だから楽しみなんだけど、どういう感じなんだろう。福岡の2倍くらい大きい。そんな大きいんだ。ゼップはゼップでもやっぱ違うんですね。楽しみだな。ギフトありがとうございます。ありがとう、こんばんは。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 こんばんはしか言ってない。ありがとうございます、ギフト。ありがとう。もう少しですもんね、羽田まで。楽しみ。なんかこの間福岡行ったばっかりみたいなさ、感覚だからさ、早いですね。なんか安かわいい、嬉しい。そう、お気に入りなの。でも最近なんかその耳のその耳タブがなんか調子が悪くて、そのピアスつけるとなんかみたいなみたいな感じなんだけど、そうだからね、いろいろなんかってもって感じ、痛いの。けどめげずにつけてる。こんばんは。そう、でも寝る前と起きた時に消毒液をつけてる。そう、消毒液をつけてます、耳たぶに。そう、なんかつけててもなんかちょっと痛いんだけど、つけてなくても痛くて、そう、何したらいいんって感じじゃないですか。そうだからって思って。そう、でももうずっと空いてるからさ、なんか最近開けたものじゃないし、もう2年ぐらい共に過ごしてるので。ギフトありがとうございます。ありがとう、こんばんは。やっほー、こんばんは。さっきまで寝てたんだけど、あんまりなんか寝起きみたいな顔してなくて、
よかった。だいぶなんか寝ちゃってたからもっとひどい顔してるかなと思って。割とそうでもないよね。リフトありがとうございます。ありがとう、ありがとうございます。寝ないよね。結構マジで10分前ぐらいまで寝てたよ。10分前は嘘、20分ぐらい前までは寝てた。今日麺類食べた。食べました今日お昼に食べた。やばい、もう明日は食べないよもう明日は食べないよ、言っとくけど。福岡の前の日から食べてるから、多分ぴったり1週間ぐらい麺類食べ続けてますね。しょうがない、今日お仕事で食べたんだもん。私が食べたくて食べたんじゃない、お仕事の、お仕事で出てきたのから食べた。こんばんは。1週間ぐらい麺類がどこかのタイミングで食べてますね。やばいね昨日とかはホット麺しか食べてない。パスタサラダみたいなやつと夜ご飯ラーメンだったから。やばいね、麺ばっかり。こんばんは。自分も1週間麺類だった。あ、本当？いやでも麺類なんかいろんなものあるからいいけどさ、いや飽きるよねちょっとね、正直。もうすすれんてってならない？あんまりすすれないのよ麺類、苦手なのすするの。そう、なんかうまくすすれないの麺を、止まっちゃうんだよね若い子は苦手だと聞きます。あ、そうなんだ。若さ限定なのそれって。ポが麺しか食べてないって聞いたので、食べたくなって冷やし中華しました。お、よかったです。なんかきっかけになれたらしい、嬉しいですね。ありがとう、ギフトもありがとうございます。ありがとう。あ、もう15分。早い。早いですね。という間。今日の髪型か、今日の髪型ね、ハーフツインです。ハーフツインです。最近のスタバのおすすめ。最近飲んでないんだよね。いつまで飲まない期間ある、続けようと思って。なんか飲んでない。いつ再開しようと思ったけど、8期今までは飲まないかもしれないです。ちょっと頑張る。そう、今飲まない期間に突入ですね。
そう、去年ももう何ヶ月ぐらいだろう、8月の半ばかな、いつだろう、いつぐらいからか、11月まで我慢してたんですけど、なんかね、その時の期間当たり前、まあ、当たり前っていうかあれなんだけど、なんか痩せてんだよね、やっぱりちょっと体とかじゃなくて顔がね、シュッとしてんの。そう、やっぱね、それは飲む飲まないじゃだいぶ変わるじゃないですか。そう、だから一旦やめてみてます今。けどスタバがダメっていうだけで、カフェラテとかは OK なのそう、カフェラテとかはガムシロ入れなければ OK っていうルール。そう、だからレモンティーもいいし、ストレートティーも大丈夫だし、ミルクティーもいいし、ティーは大丈夫なんだけど、スタバはダメっていう決まりあ、紅茶大好き、紅茶めっちゃ好きなの。コーヒーね、コーヒー克服っていうか、飲めるようになりたいんだけど、やっぱ牛乳入れんと飲めん、まだ。コーヒーなんてもういっぱいあるから、家に飲もうと思えばいつでも飲めるんだけど、コーヒーね、まだ苦いと思っちゃう、思っちゃいますね。こんばんは。人生で苦いこと経験したら飲めるようになる。私はまだできてないってことか。割としてきたつもりだけどなこれ以上に苦い経験しなきゃいけないの？そっか、覚悟しときますね。じゃあ覚悟しときます、覚悟して生きていきます。じゃあこれからの人生、今よりも苦いことが待ってるって思って急に飲めるようになるから、いつか飲める。でも言いますよね、急に飲めるようになるって。その急に飲めるようになるがちょっとよくわかんないんだけど、飲んでみようと思ったタイミングで飲めたみたいな感じなのかな。私も不意に飲んでみようかしら、気が向いた時に。でもルーちゃんとかがさ、たまに飲んでるの見ると、えっ！ってなるんだよね。そう、あ、ありがとうございます、なんかギフトありがとう。ね、大人ルーちゃん、こんばんは。
きまでめっちゃ暑かったけどだいぶ涼しくなってきた気がする。今日は皆さんがいる場所も暑かったのかな。ほんと毎日暑すぎてさ耐えられない。家にいても暑いもんね。ちょっとこんばんは。変わらずお綺麗ですね。ありがとうございます。今日テレビに一宮高校の学生さんですって反応してしまった。あれじゃないですか、ハモネプみたいなやつでしょ。なんかトレンド入りしてた気がする。見た、一宮高校ってめちゃめちゃすごいとこだよねめちゃめちゃすごいとこの、すごい高校じゃん。うわ苦しい、お腹が苦しい。毎日苦しい、本当に毎日食べ過ぎて、そろそろ本当にやばいかも。食べ過ぎてます。毎日満腹。明日から HK37度とか。うわそうなんだ。でも明日休みなんだよね。引きこもるよ。引きこもりを極めたいと思います。昨日ラーメン食べてきたんですか。食べました。昨日おすすめですおすすめです。こんばんは、ありがとうございます。ギフトありがとう、ありがとう。ラメ屋の X フォローしたらフォロワーされて嬉しかったね。本当になんかねフレンドリーな感じの方たちで、めっちゃなんかびっくりじゃないけど、なんて言うんだろう、すごいなんか嬉しかった。ノリのいい方たちって感じで、明るい方たちでしたねぜひ行ってください、8期ライブの時にでも。ユザポ手綱出ないんだ。手綱？もう今月私劇場行く予定ないよ。そう、今月はもう行かないです。先月めっちゃ劇場行ったのに今月4回とかしか行ってない気がする。市民会館から近いですか？うん、遠くないです、遠くないです。ぜひ行ってみてください。多分やってるのかな、市民会館でライブする日は。
やってるので生きた中間から、あ、そうそう、本当にそう、日月が定休日みたい、あ、そっかそっか、言ってましたね昨日。ぜひ美味しいので私は中華そば食べたんですけど、他にも結構メニューがめちゃめちゃあって、プラスなんかご飯つけるかつけないか聞いてくださるので、私は即答でつけますって言ったけど、選びます、つけ食べるか食べないかは私はしっかり食べました。ご飯無料なの、うん、お付けしますかって言われた。お付けできるならお付けするよねメニュー見たらチャーシュー麺のビジュアルが良すぎて気になってる。あ、そう、チャーシュー麺が人気っていうか有名なの。そう、有名なの。なのにもかかわらず私は中華そば食べてしまったのよ。だからまた行きたいんですよね。ありがとうギフト、こんばんは。いや、ラーメンっていいよね。私ほんとなんか醤油ラーメンっていうか、なんかそういうの大好きで、ラーメンって言えば私はもう醤油ラーメン一択なので、そう、めっちゃ胡椒かけて食べるのが好き。こんばんは。ラーメン食べたくなってきました。ラーメンってなんか食べたくなる時あるよね。私もある。なんか他の食べ物で別になんかこれ食べたくなってくるってあんまないけど、ラーメンってなんでかなんか食べたくなるよね。私もあるよそういう時。ラーメン、こんばんは。そう、でも福岡のラーメンも美味しかったです。なんか好みだった、麺の細さとか硬さとか美味しかったな。なんかやっぱ屋台で食べたんだけど、なんかちょっと外で食べてる感じがなんかまた美味しくさせてる気がする。お店じゃなくてめっちゃ美味しかったです。また行きたい。なかなかあんまないじゃないですか、そんな外みたいなとこでご飯食べるって。バーベキューぐらいしか私思い浮かばんけどそう、バーベキューぐらいしか思い浮かばないけど、そう、でもいいよね屋台。そう、なんかでも観光客の方が多くて、そうそうそう、でなんかおもろかったのが、なんか4人で行ったのね。私とミクルとマリンと泉ちゃんで行ったんだけど、お会計お願いしますが通じなくて、そう、私がまず最初に行ったの。そしたら多分聞こえてなくて、マリンが言ってくれたんだけど、マリンの声でも聞こえなくて、泉ちゃんの声でも聞こえなくて、ミクルの声でやっと気づいてくれたんですよ。そう、ミクルがちょっと声ガサガサだったから、そのガサガサの声に反応してくださって、やっと何ですかって言って くださって、3人の声聞き取ってくれなかったそう、私たちの声は聞き取れなかったらしい。そう、でもちょっと海外の店員さんだったの。
そうだからそうダメだったフ私たちの願いは届かなかったです。そう外だったからちょっとさなんかガヤガヤしててさ車の音とかもさそうそうそう車走ってたりとかしてたからまあ仕方ないよね。また可愛い髪型してる嬉しい。そう今日はハーフツインしてもらいました。今日はそのメイクさん曰くそのハーフツインっていう髪型は誰でも似合うらしいです。そう高さとかを高さとか位置とかによって誰でも似合う髪型なんだよって熱弁してくれてたそうメイクさん曰くねそうハーフツインって誰でも似合うんだって。ギフトありがとうございます。ありがとう。かわいいよね。でもあと普通に昨日の DMM 見ててミクロが昨日ハーフツインだったんだけどそうなんかめっちゃ道中でその映像見ちゃったからハーフツインしたいと思って。しかもそのメイクさんがそのハーフツインで誰でも似合うみたいなことを言ってたメイクさんが今日いたからもう運命じゃないと思ってハーフツインしちゃった。次はいつ劇場行くかな。こんばんは。前のアミちゃんの時とかメンバーがしてる髪型参考にするのよくある。うん、なんか本当に迷った時とか本当になんだろうやりたいのが例えばこれもやりたいしあれもやりたいしなって思った時にそう決めることが多いかも。意外となんか私は公演の日とかは朝起きたタイミングとかパッて鏡見たタイミングであ今日これだなみたいな劇場行くまでには決めておきたい派なので、そう劇場ついてメイクさんメイクし始めてどうしようじゃあもう遅いってなっちゃうから、そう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 、だからそう劇場着くまでにはある程度決めておきたいの。下ろすか上げるかだけでもね。そうもう今月はすごいないんじゃない、ないですよ、ないよ。私はもう今月は劇場に行かないです。今日これじゃなかったなって時あった。あー全然ある全然ある。うわもうこれやんないわって時もあります。似合わなくて似合わないとかなんかなんだろう踊って歌ってる時にやる髪型じゃないなって思う時もあるし、そうポニーテールとかは逆に動いてる時が可愛いと思ってるから、私はなんか撮影系とかではそうそうそう、まあ、やる時もあるんだけど、
そうポニーテールってさ、その歌って踊ってる時のポニーテールが一番可愛いから、私的にはね。そうだから、そう髪型しっくりこなってみたら、え、めっちゃねテンション下がる。これでも女の子あるあるだと思います。なんか前髪が決まらないとか全然あるよ。あのそう写りが悪いだけでちょっとなんかうーんってなりますねそう、 うーんってなります。まあでも仕方ないよね、そういう日もあるからね。毎日コンディション良ければいいんだけどさ、やっぱいい悪いって、いい日もあるなら悪い日もあるから、まあ仕方ないですね。仕方ない。こちら側からすると毎日コンディション良さそうなのに、私だってでもメンバーがコンディション悪いかもって言ってても分かんないから、多分その人しか分かんないんだと思う。本人のもう問題じゃない。私もだってメンバー毎日可愛いなと思って生きてるからさそうメンバー見てたら毎日可愛いなと思って生きてるから、そう人のコンディションがいい悪いは確かに言われてみないと、言われたとしても分かんないけど、うん、自分のしか分かんないと思う基本は。この子もセットしたのに風で吹き飛んだと決めてるから、あでもゆずも雨の日とか あの雨の日でその日に風もあると最悪、もうあ終わったってなります。せっかくなんかめっちゃ準備したのに一瞬で崩れさせてくるのなんなんて思いながら泣きそうになっちゃうよね。こんばんは。今日のどっちのゆずちゃんが好きですか？ポスターみんなどっちも好きで面白かったね。私なんかその私の中では嵐からの隠れ場所か流星の私どっちが好きっていうニュアンスで聞いたんだけど、髪型でどっちが好きって捉え方をしてる方もいれば、ユニット曲で捉えてる方もいて、人って面白いなって思ってリップ見てましたやっぱ人によって捉え方が違うんだなって思って見てたよいやでも私も別になんかどっちの曲が好きとは聞いてないからさ、そう自由なんだけどそこはねフ私はその可愛い感じとそのちょっとクールっていうかかっこいい感じとどっちがいいっていう感じで聞いたのよ。でもどっちが何か何が正解とかは別に決めてないし、そう犬ゆずぼっていう存在が好きなの嬉しいですね。どっちも好きは、どっちも好きは正解。別に不正解とか正解とかはないけど、もう嬉しいですけどね。でも分かってて聞いてるとこもあるよね、どっちもって言われるのゆずでも多分どっちもって言っちゃうタイプ、決めれなくて。めんどくさいよね、どっちも好き、どっちが好きって聞かれててさ、どっちもってどっちよってなる人もいるわけじゃんね。私はでもどっちもって言っちゃうと思うな。
アリーズ50分になったら終わるって言ってた？言ってないっけ。あ、言ってなかったか。50分に終わるね。こんばんは。さっき寝ちゃったけど全然寝れそうだな。けどきっとお風呂入っちゃったら寝れなそうだな。今年は花火見れそう。花火見たい。見たいけど見れるかな。花火見に行きたいな。もう何年もなんかちゃんと見てないかも。見たいな。なんか花火見に行くっていう日を日が欲しいよね。なんか偶然見れたとかじゃなくて、ちゃんとこの日のお祭りに行くみたいな日欲しい。花火見たい。花火好きなの。花火苦手な人とかいんの？めっちゃ綺麗やん花火。花火好きだよ。よくねあそこ行ってました。蒲郡。蒲郡のね花火大会多分有名な気がするけど、そこよく行ってたよ。今日部屋から花火見てました。わあ、部屋から見れるのめっちゃ良くない？それ最高やん。いいなあ。ガマゴリよく聞きますね。有名だよね。ガマゴリはね、誰かの地元、誰だっけな、ばあちゃんかな、おばあちゃんの地元。そうだからよく行ってたんですよ。花火見たいな。もうなんかずっと見てない気がする。あ、手持ち花火。手持ち花火はね、いつ最後にしたかな。多分あれですね、 S でなんか新公演のお疲れ様会みたいな、ゼロポジ、それ以来やってないかも。やりたいな手持ち花火。いいよね手持ち花火も。リフトありがとう。ありがとう。カートで事故った時、あ、そうそう、ゴーカートで事故った時ねもう一生ファンの皆さんの記憶に残ってるの恥ずかしいんだけど、もう忘れてくださいもういいですよ、あの時のゴーカート。あの別荘みたいなの良さそう。え、めっちゃ良かった。なんかめっちゃいいお部屋だった。なんかめっちゃね、なんか日本なんだけど日本じゃないみたいな、海外っぽい感じだった良かったですね。ゆずぽと手持ち花火できたら人生思い出すことないです。そんな手持ち花火したらもういいってこと？絶対持ってることあると思うよ絶対持ってあるでしょ。こんばんは。いいね花火、いいですね。昔はでもね花火の音が大きくて怖かったですね。今は全然好きだけど、昔は嫌だったな。なんか音が響きすぎて何それ、かわいい。何がかわいかった？いや花火やりたいな。
こんばんは。ドライブしたい。うん、ドライブいいですね。私車免許持ってないからさ、乗せてください。免許持ってない。満月だし星見に行きたい。わあいいね。なんか死ぬまでにめっちゃ星綺麗なとことか行きたい。死ぬまでにオーロラとかなんか景色系見てから見てみたいな。絶景みたいなね。でも寝ちゃうんでしょ。寝ちゃう。車結構なんかいい寝る場所スポットを見つけてはすぐ寝ます。こんばんは。ありがとうギフト。寝てくれた方が気使わなくてさ。そう。でもドライブ中のさ会話とか何話すの楽しみだねーで終わっちゃいそうだけど楽しみだね、お腹空いたねーぐらいじゃない。もう他は何話すの。ドライブ中の会話って何なんですかね。それぐらいしか思い浮かばんけど。ありがとうございますギフト。あー好きなアーティストさんの話ね。いいね、そういうのは楽しそうですね。確かに。こんばんは。うん、眠たくなってきた。眠たくなってきたけど。お風呂入りたいよね。ちょっとね、このままはちょっと寝れないので。でも今眠たいだけでなんかあれかも。時間経った。ちゃ。時間経ったら寝れなそう。そろそろ終わりますね。50分になったので。ありがとうございました。ありがとう。みんなおやすみ。またね。また明日ね。おやすみ。またね。ありがとうございました。バイバイ。またね。おやすみ。ありがとう。今日もありがとうございます。またね。